今、ビットコインも XRP も全体的に下がっています。ですが、結論から言います。これは崩壊ではないんです。ここ数日毎日同じようなことを言ってるような気がしますけれども、決して今は崩壊ではないんです。相場が次の段階に進むための調整なんです。こんにちは、ビットレード X 認定パートナーの桜井です。AI を使った次世代投資ができるビットレード X。このビットレード X の事業説明ウェビナーを定期的に開催しています。今週は金曜日に行います。詳細に関しては概要欄に記載していますので、興味のある方はぜひ一度は聞いてみてください。スライドの画像は5万ドル投資した場合の1日の収益になります。5万ドル投資をすると1日のリターンは約250ドルなので、1日の収益としては約3万8000円となる感じです。月収に換算したら約110万円ですね。5ヶ月で資金は回収し、その後は不労所得として月収100万円を超えてきますので、割といいんじゃないかなと思います。いいなって思われる方はぜひ一度ウェビナーに来られてみてください。では今日の内容に入っていきたいと思います。ここ数日相場を見ていて不安になった方も本当に多いと思います。ビットコインは8万ドル台、イーサリアム、XRP、アルトコインも軒並み下落。SNS ではやっぱり天井だったのか、もう一段下がるんじゃないか、そういった声が増えています。ですが、今の下落をどう理解するかで来年以降の行動が大きく変わると思います。感情で相場を見るのか、構造で相場を見るのか、今日は今海外メディアで報じられている暗号資産の最新ニュースを一本の線でつなぎ、今の暗号資産市場で本当に起きていることをできるだけわかりやすくお話をしていきたいと思います。では最初のトピックですけれども、なぜ今価格が下がっているのか、まずは事実から整理しておきましょう。今回の下落で一番大きかったのはビットコインのレバレッジポジションの清算です。メディアでもありましたが、ビットコインでは数億ドル規模のロング、つまり買いポジションが強制的に清算されました。これは価格が少し下がっただけで、レバレッジをかけていた投資家が一斉に巻き込まれた、いわばドミノ倒しです。背景にはタイミングの問題があります。アメリカの雇用統計を控えている FRB の金利政策がまだ読めない年末で機関投資家がポジションを軽くしている。この3つが同時に重なっています。つまり今っていうのは積極的に買う理由がないんです。一度ポジションを整理しておこう。こうした心理が市場全体に広がっている状態なんです。重要なのはここです。今回の下落は悪材料が吹き出した結果ではないんです。新しい規制が出たわけでもない。ハッキングが起きたわけでもない。プロジェクトが破綻したわけでもない。起きているのはレバレッジの整理と年末特有のポジション調整なんです。では意外な事実としては、実は売られていないビットコインが多すぎるんです。ここでほとんどの人がまだ知らない意外な事実をお話ししていきます。実はビットコインの約 30% は大口や機関投資家によってロックされたままなんです。つまり売られていないんです。取引所に大量のビットコインが流れ込んで投げ売りが起きているわけではないんです。さらに言うと、ステーブルコイン USDT や USDC の供給量は過去最高水準に近い状態です。普通に考えれば資金が多いなら価格は上がるはず。そう思いますよね。ですが今は資金はあるのに動いていない。これが今の相場の正体なんです。これはよく流動性のストックは多いがインパルスが弱いと言われます。難しく聞こえるかもしれませんが、簡単に言えばお金はプールされている。ただしまだ飛び込んでいない。そんな状態なんです。だからこそ価格だけを見ると弱く見える。でも水面下ではエネルギーは消えてはいない。ここを見間違えてしまうともう終わった相場だと勘違いしてしまうんです。ではこのような状況の中で暗号資産の中身、ファンダメンタルはどうなっているのか。まず最近話題になった量子コンピューターの話。量子コンピューターがビットコインを壊すという不安があります。これについてはビットコイン開発の中核にいる専門家が少なくとも数十年単位では現実的な脅威ではないと明確に否定しています。短期的な下落理由ではありません。次にグレースケールの見解です。グレースケールはビットコインの4年サイクルはもはや単純には当てはまらない。そう分析しています。ETF、機関投資家、規制環境、市場構造が変わったからです。
彼らは2026年に再び高値を更新する可能性もあると見ています。そして XRP についても触れておきましょう。XRP は価格が下がっています。ですが、その一方で、リップル周辺では何が起きているのか、先物市場の整備、ETF に向けた動き、ステーブルコインの進展、SBI を中心とした円建てステーブルコインの構想、正直に言って価格よりもインフラの動きの方がはるかに前向きなんです。つまり今は価格と実態がずれている相場。こういう局面っていうのは過去の相場でも何度もありました。そして多くの場合、後から振り返ると一番不安だった時期が実は重要な転換点だった。そうなることが多いんです。ではそういったことを踏まえて今日の内容をまとめていきます。今の下落っていうのは需要が消えたわけではないんです。レバレッジの整理、年末のポジションの調整、マクロ環境を待つ時間、これらが重なった結果なんです。一方で、売られていないビットコインは多いんです。資金は市場に存在しているんです。インフラと制度は前に進んでいるんです。感情では弱気、構造ではまだ終わっていない。これが今の暗号資産市場の姿なんです。こういう相場ではどうしても感情が揺さぶられてしまいます。毎日チャートを見て上がった下がったで疲れてしまう。そういう方も多いと思います。僕自身も短期の判断を減らすために今は AI を使った運用、これを取り入れました。それがビットレード X のステーキングです。ビットレード X はイギリス法人でアメリカの MSB の登録、SARTIC でも評価されているサービスです。AI デイリーや AI360D を使ってステーキングをさせています。毎日順調に行っておりまして、僕自身はもうすでに資金回収をして、もう今利益がどんどん出ている状態になっています。5ヶ月ぐらいで投資資金は回収すると思いますので、ぜひね、AI を使った運用、これからは投資においても AI をどんどん使っていくと思いますので、ぜひね、AI を使った運用、これに興味のある方は、僕が定期的に事業説明ウェビナーを行っています。今週は金曜日にまた行いますので、興味のある方はまずね、聞いてみてください。無理にね、使う必要っていうのはないんですけれども、感情を排除する一つの方法として知っておく価値はね、あるんじゃないかなと思います。相場はいつも不安な時にチャンスを用意しているんです。大事なのは恐怖で判断しないことです。構造を理解して冷静でいること。このチャンネルではこれからも感情ではなく戦略で暗号資産を見ていきたいと思います。そして皆さんと一緒に長く賢く資産を増やしていけたらと思います。はい、本日の内容は以上です。今後も暗号資産の海外での最新情報をお届けしますので、ぜひ暗号資産情報が気になる方はチャンネル登録をお願いします。そして今日の動画の内容が参考になったと思われたら、高評価の方もよろしくお願いいたします。では、最後に重要な点をお伝えしておきます。暗号資産の投資には価格変動のリスクが伴います。特に短期間で大きな価格の上下が起こることがあります。したがって投資を行う際には、しっかりとリサーチを行い、ご自身のリスク許容度を確認した上で判断をするということが大切になります。投資は自己責任で行うものであり、他の人の意見や情報に左右されず、ご自身で納得してから行うようにしましょう。この動画はあくまで情報提供を目的としていますので、最終的な投資判断はご自身で行っていただくようよろしくお願いいたします。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございました。